時刻は朝7時ということで。テリリリリリリッテテじゃーん。何ですか？え？ラビットの CM 前。CM 前の。今日は1月31日ということで。はい。今日はあの、うん、結構ね、今までで、はい、もう去年とかだっては考えられないスケジュール、ね、そう、今日は3本収録です。3本収録、売れてますよ、ようやく3本収録、はい、3本マスターみたいに言ってましたけど、うん、3本収録ですね、3本収録、3本収録、うん、デレレレレレレってちょっとまだ喉ができてない。喉とかいうか、まだ喉できてない。いや、喉という問題でもないけど、その、はいはい、喉のクオリティだけは低いけど、喉だけじゃないけどね、はい、まあね、今ラビットの楽屋入って、うん、打ち合わせも終わって、うん、まあ待機というか、ね、暇してますね、本番まで本番まで暇してますね。そうですね、まあ、じゃあお着替えして近そんなね、あの画面で見たらそんなに近くないよ。別に近くない、近くない、やめてくれ、うん、近くない、そんなに近い。3本は3本まず1本やりますんで、まあ、1本目はラビットということで、ね、あ、東袋先生が来ましたね。あんまでも映さないでおきましょう。確かに東袋先生はね、うん、コンプラがね、ちょっとコンプラ厳しいようになったから、確かにバンされるから、うん、YouTube チャンネル、まあ、朝からね、頑張りましょう、まず。はい、はいはい。大丈夫です。はい。タクシーで払わないからいくら1000円で1000円じゃない、なんか結構37のおっさんが37のおっさんがないわけないやろ。
これは払っとんの。立て替えとけ。あ、給料日じゃん今日。そうです。今日は今月いくらかな、見よう。もう入ってる、多分入ってる。じゃあ見るか、カメラで見るか。え、入ってた。あ、入ってた。ハロタロ。いやらしいこと。何するの。はい、行くで。行きますよ。行ってらっしゃい。今日は私一人で頑張ります。おい、はい、ラビット本番が終わって、あ、いただきました。日食夏子さんからね。日食夏子さんからライブ DVD と、ライブ DVD と CD2 枚もいました。いただきました、ありがとうございます。嬉しい、こういうのいただく。この後は急遽、うん、ちょっとラジオの、ね、フラットの方に。ほんとフラットはフラット出れるんだな。パッて LINE 来て、うん、この後フラット来れるっていうのでな。それでフラット行って、いやもう今日はさ、じゃあ収録4本、4本売れてる、売れましたね、これはね。調子に乗るなよお前や。調子に乗るな。地に足だお前だ。地に足だ。ちょっとでも調子に乗るな。地に足だ。調子に乗るな。地に足だ。髪がちょっと分かれてきちゃったんだなと思った。ちょっとでも浮かれとったらすぐ布川さんに報告するからな。お前だよそれ。あなたがそういうタイプなんだか。実はいい加減にしろ。給料良かったからと調子に乗るな。調子に乗るな。ケトルかい。ケトル。は、給料入ってからケトルや。移動、ラビット終わってフラット、マジでフラット出て4分出させていただいて、寝た時間と同じくらい、うん、出させていただいて、今からテレビ東京、ね、チャップリン、チャップリン、久々のチャップリンな、うん、だからチャップリンはさ、はい、分かりやすく、うん、やっぱこう手のひらを返すって自分で言ってくれてるからいい、ね、そう、自分で言ってるじゃん、いやらしいですねって、あ、もう一回でも出たらチャップリンファミリーだ。なるっていうことを言ってるんで、こっちも、うん、あの立ち回りがやりやすい。言ってくれてるからね。チャップリンにめちゃくちゃ出てたのってさ、うん、いつぐらいだっけ。だってステージだけだけど、原口さんとかも来られるから。あら、緊張します。原口さん、うん、あの俺らが M1 の決勝行ったら、うん、あの焼肉叙々苑連れてくれるっていう約束してたのに、うん、まだ連れてもらってないから、うん、今日そのことも言ってる。今日とっ捕まえてスケジュール詰めよう。ジョジョエって言ってた。そうそう、最初は優勝したら、あ、大丈夫、最初は優勝したら、うん、焼肉って言ってたんだけど、うん、食い下がって決勝行ったらジョジョエでお願いしますって言ったら、マジで食い下がってよかったよね。優勝の焼肉はどこに食い下がった。決勝でジョジョエっていうぐらいだったらさ、決勝でジョジョエにしてもらったのよ。だから焼肉の最高峰でしょ。YouTube 用に。うわ、広角だな、すげえ。さ
いいですね。おおマドック、おはようございます。おはようございます。カメラ向いてなかったら多分ピースしてた。おはようございます。マドック。まだどうも。週間経ってる。帰りましょう。場所し。何ですかそのカメラ。持ってるじゃん。YouTube 用の。あ、YouTube 用の。めちゃめちゃ。原口さんから。お年玉いただいたの。あ、そうなの。わけわけしようかって。そうそう。めちゃくちゃ怪しいお金のやり取りしてる人みたいな。こそこそ。しっかりと先輩から新年の。ああ、それはありがたいもの。ありがたいね。ありがたいです。嬉しい。なんかニヤニヤしてる気配感じ取られたのかも。ちょうどお金見てて。あ、なるほど。本格的な証拠取りすぎて、お金のやり取りしてるとこを抑えようと思った。マシャジ、さっきまでただいい子にしてたのに、ね、いい子にしてたってなんだよ。ドクターペッパー飲んでニコニコしてた。よかったと思ったら。なんだそれ。機嫌良さそうだったの。豚とかひどいよな。いやひどいっすよ。俺はちゃんとな。いやなんて呼んでます。豚が詰まるとか言って、トンキ、トンキツ。いやトンキツの方が嫌だって。あと油だぬきってんと油袋ちゃん。あれ一人日によって変えてる。日によって男女変わる。日によって変えてるから。トイレ直接的じゃないんだっけ？デイさんの。全肉ジョールリモ。歴史的でもない。歴史的で1時間ぐらいある。全肉ジョールリってなんだよ。全肉ジョールリ。そんな余裕ないって緊張してる。いや、なんで チャップリン終わりました。チャップリン、ね、K ダッシュ、良きでしたね。芸人会が、K ダッシュ会が終わりまして、し、今からもう一個ありがたいですね。嬉しいな、これはな。この後、なんと何？あちこち踊りですよ。出ました、ついに。こんなに K ダッシュが続くことない、ないないない、ありえない、ありえないよね、ほんと。トム・ブラウンと一緒に出るって。そうだね、感慨深いよ、ほら、ほんとに感慨深い。いいな。どれ食べたい？いや、俺これ金兵衛解析か。でも、これトラジーの焼肉。じゃあ俺これ食べるわ。はあ、俺がこれ食べる。聞いてた、俺これっつって。俺は、俺これ椎茸入ってる、椎茸入ってる。入ってない、見るわ。入ってない、入ってる。どう思います？入ってないっつってのに。入ってないもんね。これ俺食べるから。いいね、ほんとに。まあいいんですよ、僕はもう大人です。でモチベーションの話か。トム・ブラウンです。トム・ブラウンです。どうも、髪の毛です。髪の毛です。髪の毛中心でできた。髪の毛中心で、肉丸です。肉丸です。肉丸って思ってるんだ自分のこと。ひき肉です。ひき肉です。芸人でいじる人いたんだ。ひき肉です。いや、ちょっとどうなるか、ね、今日はさ、K ダッシュ仕事が続いててね、なんかね。本当で、ね、ありがたいね、なんか。え、我々は、ラビット出て、その、まあ、TBS ラジオフラット出て、あ、そうだ、出たね。さっきチャップリンだったんですけど、トム・ブラウンはどういうこと？俺らは、ZIP 出させてもらって、デイデイ出させてもらって、ヒルナンデス。あ、もう、えぐくない？日テレを制圧して。まあ、今日、その、有吉の壁のスペシャルだから、その、見てねっていうのも込みで、でさっき2組ともチャップリン出て、今度は2組でテレ東。だからその、なんかの後に疲れてる時に出る番組じゃないんだ。そうそうそう、それはそう。たっぷり眠って出たいけど、たっぷり寝て肩分回してる時の方がいいけど、まあでも、もうしょうがない、緊張しちゃうから。そうね、確かに。体力あるね。それぐらいのかかってない時の方がいいよ、多分。いいかもしれない。何よ、分かってる顔して。何よ何だお前。
収録でそれやんなよ。絶対怒られる。絶対やるなよ。あ、なるほど。やらないよ。絶対やるなよ。やらないよ。分かった。やらないよ。こんな日が来るとはな、嬉しいよ本当に。嬉しいよ、嬉しいね。さっきも原口さんめちゃくちゃ嬉しそうだったっすもんね。ね。ね。若手がこんなに、うん、出てくれてみたいな。なんか。いやいや、まあ、まだだな。3人しかいないって言ってたもんね。そうそうそう。そうピン芸人3人の事務所だったのにっていう。そうだそうだ。花輪さんと、マイケンさん。あとね、そう。みちおが激ハマりしてた人ね。マイケンさん。マイケンさん。マイケンさん聞いてますか？自分じゃない、ね。下じゃない。上上上。上上。バーは下にあったけど、確かに。ケイダッシュの芸人なら誰でもやっていいやつ、ね。水没シェアしていいやつね。水没したけど。そうなんです。バーがね。バーは水没したけど。ちょっと頑張りましょう。そうだね。うん、そうだね。これはちょっと、うん、ちょっと勝負というか。喋りたいことがありすぎて、うんうん、なんかその全然喋んなくていい話とかしちゃいそうで怖い。確かに。喋ることがありすぎて、うん、うまく話せるから、ね。話せるからね。かかりすぎないようにみんな気をつけてね。うん、そうだね。うん、だからたくさん持ってる。はい。なんだ。終わりました。終わったな。今日も仕事。うん、明日も早いぞ朝。明日も早いね。今9時ですけども。うん、明日も早いという、はい、早く帰りましょう。早く寝て。そうね。あ、でもどうでした？今日は良かったんじゃない？でもなんか。いや、別にトータル悪くなかったですよ、うん、そうね。結局 TV ショーだからさ、そのね、どういう感じになるか分かんないから、その映像見てみないと。宮迫さんのまとめ方すんの、うん、TV ショーってな。ビデオだから。ビデオ、ビデオを回してなんぼじゃん、それなんかね。まあね。だから、どうなるかわかんないけど。なんか、今日のは Vlog としてどうなの？別にあんま喋ってないもん。まあまあ、こういうのがあっていいのか。こういうのも見て、逆にね。逆に。うん。まあ、状況変わってますって感じだよね。急にいっぱい変な俺が、戻り狂ってボケてもしょうがないな。もう、需要ないだろ、そんな。またお会いしましょう。バイ。Oh.